演歌歌手の水森かおり47が16日東京浅草の CD 店音の養老堂で新曲鳴子郷19日発売の生配信イベントを行った。桂由美氏がデザインしたロングドレスで登場。パソコン画面に向かって、本来ならこの2階のスペースに椅子を並べてお客様の前で歌わせていただくのですが、今はこういうコロナ禍ですのでインターネットでの歌唱になりますと挨拶。配信直後から店の電話が予約注文で鳴り止まなくなった。これまでのご当地ソングは恋に破れた女性の一人旅がほとんどだが、今作は主人公が亡くなった愛する人の写真を持って宮城県鳴子郷へと向かう。そしてまた仕事ですが、去年7月に父を亡くしましたと告白。こういう時にこういう詩をいただいたことに不思議な縁を感じています。強く生きろとあなたの声がという歌詞にグッときて、歌うたびにうるっときてしまいますと明かした。水森は昨年大晦日の第 NHK 紅白歌合戦に18年連続出場。巨大な豪華衣装で瀬戸内小豆島を歌い話題を集めた。